最近 YouTube 開いても、もういろんな人がチャット GPT やべえみたいな動画上げられてるんですけど、うん、はい、皆さんこんにちは。はい、こんにちは。矢島の部屋へようこそ。ようこそ矢島の部屋へ。はい、今日もよろしくお願いします。はい、お願いします。というわけで今日もまた矢島さんに、お話を聞いていきたいと思うんですが、はい、今日はちょっとあの旬な話題といいますか、はいはい、AI というテーマで、おお、はい、聞いていきたいというふうに思っております。はい、その前にですね、一つだけちょっと告知をさせてください。はい、4月の20日からですね、26日の1週間、東京の上野の森美術館にて矢島康弘展が、開催されております。上野の森美術館、すごい名門の美術館の、2階フロアを丸々貸し切って、作品合計約70点の作品が出ますので、今矢島さんがですね出られている背景の今後ろに飾られているこの絵も含めてですね、4月の20日から開始されますので、ぜひですね、皆さんご興味ある方、矢島さんに会いに行きたい方はですね、上野の森美術館までいらっしゃってください。詳細はですね、概要欄の方につけておりますので、皆さんぜひぜひ足を運んでいただいて、僕もですね、あの足を運ばせていただきたいと思っておりますので、皆さんお待ちしております。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。お待ちしてます。はい、というわけでテーマ AI というところでお話を聞いていきたいんですが、特にまあ去年からですよね、うん、本格的にこう僕たちが普通に AI を用いて絵を生成したりとか、うん、まあ絵以外のところで言うと、まあ文章を生成したりとか、いろんなものを AI に放り込めば AI が勝手に作ってくれるよみたいな、うん、でまあそういう時代がいよいよ到来しましたよと、うん、最近で言うとですね、去年の9月ですかね、うん、AI が作った絵がですね、海外のコンクールで、最優秀賞を受賞したみたいな。あ、そうなんですね。はい、まあ、そういったニュースも出ていて、まあ、実際それを AI を使って作った作者は、うん、おそらくそれを出せばもう賞を取ると分かったとかっていう風に言ってるんですね。なので生成させた時点ですごいクオリティのものができたというのを多分理解して、それを自覚してコンクールに出展したっていうような話がありまして、なるほど、いよいよもしかしたら人間がですね、格上と AI が格上っていうのが区別がつかないどころか人間を超えていくかもしれない。そんな時代において、矢島さんから見て、画家はどう生きるべきかっていうところと、画家はそれでも存在し続けるのかというところをちょっとお聞きしていきたいですね。なるほど。そう、確かにそう、画家の業界でもすでに AI の作品がコンクールで受賞したみたいなニュースとかも出てますもんね。すごいですよね、影響は、ね。最近 YouTube 開いても、もういろんな人がチャット GPT やべえみたいな動画上げられてるんですけど。うんうん、マトさんも使いました、うん、使いました。すごくないですか。とんでもないですね。もう最近めっちゃ使ってて、めっちゃ面白いというか、うんうん、その仕事のやり方変わりますよね。まだ変わりますよね。本当にすごい凄まじいですね。だから例えば SNS とかで言えば、もう多分インスタに投稿したものが人間が投稿したか AI で作ったのかもわからんとか、そういうレベルやと思うんで、人間のクリエイティブってどこまで必要とされるのみたいな。はいはいはい、確かに。そのあたり どう思われますか、矢島さん。ですね、やっぱ AI が出てくることによって、まあ、1個はその画家の業界に二極化するかなとは思ってるんですよ。まあ、やっぱりもうすでに AI の作品が賞を取ってるっていうのもありますし、やっぱ AI の作品がすごくフューチャーされるというか、人気になっていくものも出てくるだろうなと思っていて、まあ、ただそれに全部取られるかって言ったら絶対そうではないかなと思っていますね。やっぱりその画家の活動として、やっぱり作品自体の魅力っていうのが一個あると思うんですけども、まあ、それと 反面というか、まあ、一方でその作家性っていうのも一つすごく大事なポイントかなと思っていて、うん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 、やっぱりなぜその人が絵を描いているのかとか、絵を通して何をしたいのかとか、その人自身がどういう人なのかとか、やっぱりそういうところにファンがつくと思うし、その人だから応援したいと言って作品が売れていくっていうところもあると思うので、まあ、そこはちょっと AI には真似できないものなのかなっていうのは思います。なるほど。いわゆる作家の思いとかメッセージとか、作家の熱、強いこう異常なまでの熱量みたいな、うんうん、そういうものは AI では真似ができないだろうと、うんうん、かなと思います。逆に言うと、もはやそういうとこでしか差別化ができないっていう、だから技術で競うとかってなると、ちょっともうそこになかなか AI にこう立ち向かうのは難しいっていうことなんですかね。難しいというよりは、大多数の人はそこだけを見て、それが AI がやったのか人間がやったのかの区別がつかないと思うんですよね。はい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 。
あとはちょっとまたこの先これからお話ししようと思ってた内容なんですけど、今後の画家の立ち振る舞いとしてはやっぱり AI との協業っていうのが、まあ、一個必要というか、うん、出てくるかなとは思ってるんですよ。例えば AI と協業していくっていうのはどういうイメージなんですかね。アイディアの叩きを出してもらうみたいな感じですかね。なるほど。他の業界でもものすごく言われてるのが、その素人の人がさ、これまで専門職でしか出せなかったものを AI ができたことによって提供できるようになるみたいな、だ参入障壁が一気に低くなっていく業界が多数出てくるっていうところは言われてくるんですけど、うんうんうん、AI が作ったものをそのまま出すんじゃなくて、例えばその音楽の歌詞作るにしても AI にこういうふうに歌詞作ってくださいで出てきたものをちょっと手直しするだけである程度のいいクオリティのものが素人でも作れちゃうっていうのが、まあ、これからの世界かなと思うんですよ。確かに。で多分この話をすると画家の方の中では、いやそんなものを使うのは邪道だって考え方の方もいると思うんですね、まあ、それは全然いいと思うんですけど、うん、まあ、ただ、まあ、それを利用しない手はないかなと思っていて、うん、結構僕の中の解釈っていうのが、画家って結構孤独というか正解がない世界、まあまあ、クリエイターの世界全部そうかもしれないですけど、で特に最初の技術を磨きたいっていうところっていうと、やっぱり師匠となる人というか、まあ、フィードバックあってなんぼみたいなところがあるかなと思ってるんですよ。それによって自分にない価値観が入ってくるんで、あ、こういう見方あるか、確かに言われてみたらそうですねみたいな、でそこの要素を AI が担ってくれるかなとも思っていて。ああ、なるほど。例えば桜の絵をゴッホ風に描いてくださいとか AI に任せるわけですよ。で練習として、まあ自分もゴッホ風に同じ絵を描いた場合全然違う多分仕上がりになってくるわけですよ、自分と。でそれと見たことで、実際にゴッホが描く桜の絵がなかったとしても、あ、なるほど、ゴッホが描いたらこういう桜の描き方あったかもなみたいなところで見比べると、あ、ここの描き方良かったな、じゃあ自分が今度描くときこういう風に描いてみようとか、結構その勉強するツールとしても使えてくるんじゃないかなとか、やっぱ結構その画家ですと昔からある名画とかから構図の勉強したりとかあると思うんですけど、それをその構図を AI に作ってもらうとか、うん、でそういったところから、あ、この構図かっこいいなと思った構図をもとに、じゃあ自分がどうそれを再構築するかというか、自分の世界に落とし込んで作っていくかみたいな。なるほど。しかもその構図となる、その参考になるものが莫大な量で出してきてくれるから、うん、まあいろんな解釈とかいろんな気づきがあるってことですよね。そうっすよね。いやすごいなと思うんだ、本当無限出てくるじゃないですか。なんかちょっとこれ違うなと思ったら、ちょっと別の出してくださいって言ったら一瞬で出てくるじゃないですか、ま、そうですよね。なるほど。ではどちらかというとミュージシャンから DJ に変わっていったみたいな感じで、うん、なんか画家の人も01で描くっていうよりかは、まあ出してきてくれたものを、まあ一つ参考にしながら、まあいいとこ取りをして、うん、もう一度それを再構築して新たなオリジナルを作り出すみたいな、うん、それも一つのやり方として出てくるってことですね。そうですね。多分今も画家の方ですとネット上で画像を探したりとかでその資料となるものを探す方ってすごく多いと思うんですよ。うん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 、画家限らずデザイナーさんで特に使われているのが Pinterest っていうサイトだと思うんですけど、はいはいはい、それと一緒かなと思っていて。確かに AI っていうとなんかもう敵みたいな認識持たれてる方が一定数いるイメージがあるんですけど、今出てきている、まあ、チャット GPT とかっていう AI はいわばその Google の検索エンジンの上位互換みたいな感じだと思うんですよ。より精度が高まったみたいな。結局あの検索バーに何を入れるかでその答えが出てくるってものなんで、その検索エンジンなんだみたいな認識をしてもらえるとまた解釈変わってくるのかなと思います。そうですよね。だからあんまりそういう流れに対してこう抗ってしまうと逆に生きにくくなるというか。そうですね。本当になんかスマホが出てきたみたいな感じの衝撃に近いものがあると思うんで、絶対普通に使われていくものになると思うんですよ。そうですよね、うん、じゃあまあそういう意味では多分画家自体はなくならずに、うん、むしろ作家性みたいなところにより人間は価値を感じていくでしょうし、うん、まあ、その作家性がまた、何か新たなものを作るっていう時に AI っていうものの力も借りて新しいオリジナルを作っていくみたいな、まあ、そういうイメージなんですかね。うん、かなと思いますね。逆に言うと技術だけに走るとちょっとしんどい時代が到来するのかなってことですかね。まあ、デジタル上の上だけでいくとそうかもしれないですね、うんうん、やっぱどこでポジションを取っていくか自分自身が
っていうのは大事かなと思いますね。自分の強みをどこに置くか、そこが AI ができる領域と全く一緒になってしまうと、じゃあそれ AI でいいじゃんってなっちゃうと思うんで、まあ、本当画家の仕事限らずですよね、これは。うんうんうん。なんで例えばですけど、やっぱり AI ってそのなんだろう、リアルの世界じゃないじゃないですか。うんうん。なんでまあアートの業界で言えば、体験することを作品に落とし込むとか、コンテンポラリーアートとか、そういうのは AI できるんで、まあ、じゃあそのデジタルのアートだから単純にその絵筆とかで描いた作品だったら AI できないんじゃないのっていうと思うんですけども、実際にアートの展示とかではもう機械が AI の機械が直接筆動かして描いてるとかもあるんですよ。へえ。それもまあ時間の問題かなとは思うんですよね。確かに。だから今ここにあるもう AI がそのうち同じような絵作るには絶対なると思うんですよ。なるほど。単純に絵っていうよりはその背景とかですよね。今の時代、まあ、コロナが流行っててだこういう時代背景があるからこそ作品を描いたとか、まあ、自分自身がこういう人生を歩んでこんな経験を積んでこんな思いをしたからだからこそこの絵を描くことによってこういう思いを発信したいとか、うん、なんかそういうやっぱストーリーっていうところを語るっていうのが、まあ、作家性ですよね。そこが大事になってくるのかなとは、うん、個人的には思いますが。そうですよね。やっぱ AI は感情はないじゃないですか、プログラミングみたいな、はいはい。逆に言うと そこをどう発揮していくかってことですよね。うん、そうですね。そこが似合ってくるのかなと思います、ね、だから人間にしかできないことをとかよく言うじゃないですか。でもなんかこれって僕すごく思うんですけど、人間にしかできないことをやっていくには AI ができないことをやるっていうことで、 AI ができないことをやるってことはそもそも AI が何できるかを知らないとできないじゃないですか。あ、そうですね、そうですね。だから AI がまず何できるのっていうところから深めていくことは多分すごく大切なことやろうなって思いますし、あの逆に言うとこう矢島さんとかこう画家っていう方でここまでその今のシーンとかテクノロジーとかをここまでちゃんと考えて自分の中で使おうとされている方って逆にどれぐらいいるんだろうと思ったんで。あ、確かにどうなんですかね。まだ本当にやっぱりみんな新しいものって怖いじゃないですか。はい、なんかよくわからんけどってなっちゃうじゃないですか。でもなんかちゃんと調べればちゃんとできることとできないことが見えてきて、あ、じゃあこれやった方が逆にいいやんってなっていったりすると思うんで、うん、なんかその矢島さんのこう思考回路っていうところはみんな真似できたらいいんやろうなって改めて思いました。なんかよくあるのが僕自身もそうなんですけど、やっぱ言語化に苦しむ時があるんですよ、うん、自分の中の感情を絵にする時に、うん、なんとも言語化できないからこそ絵でそれを表現するみたいなところが多分どっかあると思うんですよ、クリエイターの方は。まあ、ただ昨今ですよ、まあ、特に海外の方とかそうなんですけど、作品見るとまず聞かれるのがこの絵のコンセプト何かなんですよ大体。はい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 。結局なんかいい絵はもう見た瞬間に伝わるみたいなところもあるんですけども、まあ、やっぱり今求められているものはその作家が何を考えてこれを描いたのかっていう作家の頭の中を知りたいみたいなニーズがすごく多くてですね、でそうなるとやっぱり言語化能力っていうのが求められてくるんですよ。そうですね。でそこに苦しむわけですけど、でそこを AI に出してもらうことができると、まあ、そっくりそのまま伝えられないけども、まあ、例えば、まあ、キーワードで言うんですよ、僕がこの桜の絵を今描きました、 AI のところに打ち込んでですね、でここに込めた思いは感謝とか愛とか人生もっと楽しもうとか、まあ、そういうことを考えて、まあ、桜にはいろんな人がいろんな思い出があると思うんですとか、そういうのを箇条書きでいいから書くんですよ、うんうん、でこれを踏まえた上でコンセプトのとなる文章を作ってくださいって出すと、もうバーって一瞬出るわけですよ AI が、うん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 、でそれを元に、あ、なるほどこんな風に文章になるのかって見てですね、でそれそっくりそのまま使っても別に誰も怒られないですけど、まあ、自分の言葉に変えてとか、まあ、いいとこだけ、あ、じゃあここの表現使おうとかっていう風に使うと、その自分が伝えたいことっていうのを、まあ、より多くの人に分かりやすく使えられるようになる、まあ、一個のツールとして AI が使えるんじゃないかなとは思いますね。確かに確かに。だからそれこそね、今の時代に必要なものを自分の力でできないんであればテクノロジーの力を借りるっていうのは、まあ、結構、まあ、当然の流れというか。そうですね。だから本当だ、秘書がついたみたいな感じですよね、自分の。うん、そうですよね。自分が苦手なもの全部振ったらなんか全部やってくれるみたいな。そうですね。なのでまあ、あの皆さんもね、ちょっと今回の動画聞いていただいて、多分こう AI とかまだよくわからないとか、なんかよくわからんけど、なんかクリエイティブがちょっと影響を受けているとかっていう方は、まあ一旦ちょっと AI とは何ぞやっていうのを調べていただいたりとか、チャット GPT とかミッドジャーニーって何なんだっていうのを体験していただければ、
逆になんかネガティブな要素じゃなくて、はい、なんかポジティブに捉えられるかなっていうふうに思うので、はい、ぜひこの動画をまた一つの学ぶきっかけにしていただければいいかなというふうに思いました。そうですね、まあ、YouTube で調べたら本当僕なんかより全然詳しく分かりやすく解説されてる方がたくさんいると思うので、まあ、動画1個2個見ていただくだけでもかなり理解度が深まるんじゃないかなと思います。というわけでじゃあ今日はこの辺で終わりたいと思います。はい、今日もありがとうございました。またお願いします。はい、またお願いします。